どうもお疲れ様です。課題のご提出をありがとうございます。今回はですねシートが全部で16枚ですかしっかりといただきましたんで一つずつ、お話ししていこうかと思います。まず1枚目なんですけども右肩上がりのチャートですね。まあこれは疑いようもなくその通りでございます。これは正解と言わざるを得ないかなというところですね。まあこれはすごくわかりやすいですよね。まあでもこれがですね例えばこのあたりで右肩上がりを認識してバイを入れておくことが大事なんですよね。まあ、そうすると利益をどんどん取ることができます。もちろんこのあたりで分かるともっといいですしねこのあたりで分かっても別にいいわけなんですよ。ただしこのあたりの場合は結果的にロスカットを食らってしまったってことになりますんで限定的にここだけ見ると単純に右肩上がりかなっていうとね右肩上がりじゃなくて損失を出す恐れもありますよね。ただトレンドが転換しない間は待てば必ずこちらの基準を回復するってこともありますのでそれまでの流れがどうだったのかなってことを見ることも大事ですよね。はい、まさにねこれ全体見ると右肩上がりなんですけどもこの黄色で囲ったところだけを見ると横ばいっていう風な判定もできるわけですよね。いやー桑原ってことでございます。はい、じゃあ2枚目です。これも右肩上がりの2なんですけどもこの右肩上がりも気をつけないといけないのは確かにねここから黄色で書きましょうかここまでを見ると右肩上がりにはなっています。ただ入るタイミングとそれから決済するタイミングによっては損失を出しちゃうんですよね。まあ、例えば右肩上がりだと思ってねここでエントリーした方エントリーした瞬間に下に下がっちゃうとローバイ売りってのをするんですよ。やべえ下がっちゃった売らないとってからね売るわけなんですよ。そうすると売った後に回復するみたいなことが起きてきてああ持っとけばよかったってなるじゃないですか。だから今までの流れがどうだったのかなってことをマルチタイムフレーム分析で見ておくことが大事です。これは見ると4時間を例えば見てますよね。その場合は日足を見ていったり週足を見ていったりとかして全体の上位の時間軸がどういうふうな形になってるのかなってことを見ることも大事になってきます。もちろんそれはそれでねずっと含み損を取ったまんまポジション維持するのは精神力必要ですけどね。はい、じゃあ3つ目いきましょうか。右肩下がりですね。はい、これはガクンと右肩下がりになっております。解説はあえてねもう右肩上がりの逆を言えばいいんで同じですからしませんけどもこのチャートそのまま右肩下がりになってます。じゃあ右肩下がりのパート2ですけども、まあ、これもね右肩下がりになってますよね。まあ、ちなみにこの中でね、チャンネルラインを引くっていう活動もできるわけですよ。例えばこのポイントここと黄色でいきましょうかこことここみたいな感じでこれも一つの練習になりますのでやっていただくといいかと思います。チャンネルラインを引いていってこういう風にねだからチャンネルラインというのはレンジが真横なのかそれともちょっとね傾けてのレンジなのかっていう言い方もできます。でそうするとここら辺でレンジをブレイクしていることになりますよね。ただしそのレンジブレイクが長続きせずにまた戻ってきたみたいな感じになります。さらに言うともう丸枠つけませんけどもこういったチャンネルラインにちょっとだけね上の方にずれているっていう感じになりますかね。そういうふうに見ることもできます。まあこういうふうに補助線をいろいろ引いていくと気づくことが増えますんで練習だと思ってやっていただければと思います。はい、そして次はレンジですよね。レンジに関してですけどもこれ四角で囲ったところがレンジですよってことになります。つまりこれは1時間で解説してもらってますけども例えばね30分で見ると多分このチャート半分になると思うんですよ。30分軸で見るとでその30分のこっち側を抜き出してくるとレンジでいけるかなと。さらに15分になるとさらに半分ですよね。そうなるとこっち側だけが抜き取ることができますんでレンジですよっていうふうに出すことができると思います。でそしてここはいわゆる騙しっていうねよく言われてるやつですけどもまあ私はえぐれている状態っていう表現しますけどもねこの騙しっていうのがありますんで、多少のねこのはみ出しっていうのがあるってことを覚悟しながらレンジもやらなくてはいけません。で最初はここで大いにロスカットを食らってそれでそこで再エントリーするってことを繰り返して練習していくとよろしいかと思います。じゃあレンジの次2つ目ですかね。はい、横ばいレンジですよね。はい、チャートの中でこうやったレンジを抜き出してもらってます。先ほどと同じ解説になりますのでまあ詳しくは言いませんけどもこういったところがちょっとねえぐれてる状態になりますかね。でこっちは完全ブレイクしちゃいました。でブレイクした後で戻ってきて突き抜けてさらに
曲線になっちゃった上の方にブレイクするっていう結構難しい暴れた状態になってますね。いやこれも結構あるんですよ。一旦下の方に組み上げて下髭がグッと出てるところで上に行く勢いをね示唆して戻ってきたなと思ったらそのまま抜けていくってことがね、うん、まあ、これも頻発しますのでこういう時に惑わされてあレンジはダメだったんじゃないかなって思うんじゃなくてレンジは正解なんだけどもこういった複雑な動きがかまされてくることもあるよってことなんですよね。だからこれは上位の時間軸を見て上位の時間軸でエントリーした方がこの資金の流れを動かしているというふうな感触もあります。はい、横ばいうまくできてますね。で横ばいの次はブレイクですね。ブレイクについてあこれはトライアングルのブレイクですね、うん、これペナントをブレイクして上の方に抜けていったって形ですか、うん、まあこれ限定的に見るとここはブレイクで見ることができます。で最初にブレイクを考えるときにはレンジブレイクを見つけていくといいですね。例えばこれだったらここで例えばレンジを引いたとしたらブレイクが起きているところはこの辺りですかね下の方にブレイクしたっていう形で処理することができます。ギザギザしながらブレイクしてますね。分かりやすいブレイクっていうのはズバッといくやつなんですよ。でも滅多にないです。よくあるブレイクの2つ目っていうのは一旦抜けてレジサポラインで息をついて N 字を書いてブレイクってやつですかね。これがよく出てきます。で N 字が複雑に絡み合った形が今これリアルで出てるこれですね。でこれはペラントのブレイクだと思いますけどもそうですねこれグーッと上上がってで一旦 N を書くように M を書いて上の方に抜けたっていうところです。で多分これ高値圏でのヘッド&ショルダーがここに入ってるんじゃないですかね、うん、ちょっとヘッド&ショルダーには見えないですねこれね見えないですけどもまあ無理やり三尊っぽいやつがあるなっていうふうな、まあ、無理やりですね本当にね。なんだこの線はって感じになります。まあこういうふうにして解説などで形をねどんどん見ていくとちょっとこうチャートが愛おしくなってくるのかなっていうところですね。でちなみに三尊っていうのは高値圏だからこそ大きな下落が起きるわけですからね。で逆三尊っていうのはすごく気づきにくいです。ですんでこうやってチャートに後から線を引いていく練習っていうのがかなり、いいトレーニングになりますからね。じゃあブレイクを抜けてブレイクの2でいきましょうか。ブレイクの2ああなるほどね。これは多分この上髭を見るところなんかの材料があったところなのかなと思いますね、うん、で下の家庭用の方をねブレイクアウトしていてここでエントリーするんだよってやつだったと思います。エントリーする根拠ってのはここに髭があってここをまさにブレイクもう引力をね離脱したみたいな形になってるんで大きな勢いで下の方にズバンといったからこれは本当にまっすぐブレイクなんだろうなってことですよね。うまくいくとこのブレイクってのはここまで取ることができるわけですよ。もう限界まで取ることができます。そして出てきました逆三尊。これはね安値圏の逆三尊がここにちょっとね光ってますね。逆っていうのは気づきにくいんですよ本当。でもまさにこういう風になってます。はい、レンジ過程のブレイクアウトきちんと捉えられてますねここでね、うん、あとはまあレンジがねこの辺りにボヤンと出てくるんじゃないかなと思うんですよ。レンジの幅をねよく調整しながら見ないといけないと思いますけどもこの後でもブレイクが起きるところだと思います。じゃあ次行きましょうか。次はブレイクの3かな違うトレンド転換ですか。トレンド転換そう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 いうことなんですよ、うん、押し安値って書いてますけどもまさにねこういう風に上がってきて上がってきてずっと上がるかなと思ったんだけども今度ね、高値は切り上がってますよねここで。で安値も今までだったら切り上がっていたんですけどもついに安値の方をこう割ってきたわけですよここでね。だからもうここでトレンド転換が起きたよねっていうふうに判断することができます。そうするとセルで入ることができるからうまくいけばここを取ることができるんですよね。ここを割ったところだからですね。だからこれが別の動きだとチャートがこう動いてきてこの辺りからまた上の方に向かうようでしたらトレンド転換起きてないよってことなんで、まだね右肩上がりと判断することができます。ここがだから転換のきっかけになったってことでしょう。はい、まあこういう時によくねヘッド&ショルダーとか出るんですよ、うん、今回は違いますけどもね、うん、似たような形ではありますけども、はい、トレンド転換ねトレンド転換の2
これも新しい安値を作ったってことです。ダウ理論、うん、ダウ理論っていうのはまさに、これ逆になってるんですごく分かりにくいんですけども、ここを超えていったんですよね、うん、ここをこう超えて、この B の丸っていうのもありますけども、超えていってここをねやっぱこう割っていったんで転換したなってとこです。で B の丸っていうのはちょっと解説がないんですけども、横の方にずらせばいいんですかね。質問、戻り高値をどこで取りますか。戻り高値どこで取るかですか。戻り高値これはどこで取るかな。これは戻り高値すぐはちょっと考えられないですねこれね、うん、まあでもここで判断するかなってことですね。まあでも私の場合もうちょっと様子を見るかな、うん、まあでもここですね、ここになると思います。で新しい安値を作った起点は B より A で見るのがいいでしょうか。私は A、 あ A ね、慎重に行くなら A ですよやっぱり、うん、ちょっと私も戸惑ったんですけども、私は結局 B で見るからちょっと早く入れると思いますけども、ここでね、で A で見るのが正解でしょうね、うん、まあ A で見れるようになったら徐々にもっともっとあの早い段階で見れるようになるとこなんで、浜崎さんを A で見た方がいいと思いますよ、うん、これはこれは書いてある通り、まあさすがに浜崎さんのレベルだとこれは正解できると思います、あのここで書いてありますように B より A で見る方がいいでしょうか、はい、A で見ることに慣れてください。 B で見るのはちょっと勇気がいります。はい、で次はレジスタンスラインですね。レジサポラインというやつですけども、レジスタンス転じてサポートですね、うん、これはねこれがレジスタンスでいいのかな、うん、ちょこれははっきりと言って測りかねるわけですけども、まあ、部分的に見ていきましょうか。まずここを超えた時に下を割らなくなってきてますよね。だからレジスタンス、そして転じてサポートに入った瞬間、今度はここを割らなくなってきました、まあ、瞬間的に割ったところは今ありますけども、こういったところね、でも結局は元に戻って割らなくなってきて下の方に行ったと。で割った時には今度は上の方がステージになっていくわけですよね。で強い、売りの勢力で今度はレジサポ転換がまた起きているということになります。でしばらくこっちの方でうろうろして、またレジサポ転換せずにそのまま下のフェーズでやってるってことですね。これも同じですね、はい、で一旦上に出るんですけども、ここはちょっとねあの紛れてるところですね、なんかよく分かんないところで、またレジサポが回復してこちらの方の世界でできているってことです。ですね、このレジスタンスラインは下の世界のトレードと上の世界のトレードをはっきり分けることができて、で一部ね紛れとも言えるようなよく分かんない現象のこういったところがありますんで、この時にあのロスカットをかなり出すんじゃないですか。もしくはトレードがあのロットがちょっと控えめになったりとかね、でそうやってあの損失をちょっとねこう柔らかくしていくっていうふうな小技は必要になってきます。で結局レジスタンスラインが正確に引けても、そうならないところも一部こうやってね紛れのようにあるわけなんですよね。だからここの対処をちゃんと間違えないようにすることです。そのためにもやっぱりね日々こうやって、事後解説を自分でしていくことがかなり重要になってきます。ちょっと15分も喋ってますけどまだいいですかね。こういうのやってるとね、まあはっきり言って楽しいんですよ、うん、はい、レジスタンスラインをもう一回引いたところです。あの細かい解説はもう先ほどと同じなんでしませんけれども、あの、まあ、付け加えるとするとね、やっぱこう紛れたようなところがありますんで、この時にあそういう部分もあるけども概ね合ってるよねっていうふうに考えていくことです。まあ、つまりこのレジスタンスラインが引けるとトレードってのがあのよくね6対4で4割負けるって言いますけども、だいたい8対2ぐらいで勝てるようになってくるわけなんですよ。で8対2のうち
正確にやっても負ける2割があることをどのように共有していくかってところです。これはトレーニングを繰り返すことによって精神力が養われていく、まあそんな形で、ね、持っていくのが一番だと思います。何回も何回もやってるとそのこの2割の割合っていうのがね体感できるようになってくるんですよ。でも 2,3 回だとたまたまこの紛れたところに出会っちゃうと、なんだテクニカル理論って全然ダメじゃないか、損ばっかりでぞっていう風になってテクニカルを手放しておかしなツールを買うようになるわけなんですよ。はい、浜崎さんお疲れ様です。じゃああと4枚ですね。サポートラインいってみましょう。サポートラインの特徴的なのがそうそうまさにここで引けてるのがいいんじゃないですか。こういったところで、ここね、これはまあ事故に引いたところでしょうけども、まさにそういうところです。で付け加えるならサポートラインをこういった先端で引くこともあるんですよ。私の場合そうですね、リアルタイムでチャートがこう動いてるときにここでまずポイントを取って上底って決めます。でサポートラインになるわけです。そのままでうようよした後で動きがあった後でね、全然この一番の上底に来ないなと思ったら今度は上底をこういったところに設定し直してどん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 絞っていくって感じですかね。で同じように下底って言って下の線も最初はここからスタートするんでここに引きますけども、範囲が広すぎるととてもじゃないけどもレンジ内オプション使いませんから今度はじゃあここにしようかなって感じになりますよね。でヒゲ先と一緒に合わせていってここにしようかな。で実際に動いていくとこの範囲にこう収まっていくことが分かりますんで、まさにねここに線を下底を引き直していってレンジ内オプションをここで作るって感じになりますか。そうするとブレイクがここで取れるかなってことですよね。でブレイク取った時も一旦過程を作ったところで警戒するわけですよ。で決済して半値でさらに下を目指していく、そして最初に作ったこの円のところで伸ばしてさらに一回決済して半値で追撃していくってことをしますね。はい、まだ残ってますよ。サポートラインの2いきましょう。サポートラインね、いいサポートラインですねこれね。もう言うことないですねこれだけ綺麗にサポートラインが決まるときっていうのはたくさん利益が取れてるときだと思います。まあ、なんせねサポートライン最初の頃は気づかないかもしれませんけども、何回かサポートの転換のリズムを取ったところでここに達したら決済して倍、ここに達したら決済して倍っていう風にしていけばいいわけですからね。でここに達したら決済して倍にすると一旦ロスカットは食らう、ここもちょっとロスカットの毛が出てきてあれもうそろそろ通用しなくなってきたかなっていうところで、ロットを落としていくってことになります。だからここで気づくのは難しいと思いますけども、なるべく早くねサポートラインが引けるようになるといいかなと。私はもう一発目で引きますけどね、一発目で引いて大体はそこまで、さっきの図と同じようにそこまで戻ってこずに別のところでこううようよするんで、サポートラインを今度はここに引き直すかなっていうのを月曜日とかにやってるわけですよ。はい、じゃあサポートラインの図は以上です。で今度 N 字ですよね。本当にたくさんやっていただいてありがとうございます。 N 字ね、 N 字ここで N 字を取ったんですね。これはねどっちかっていうとこういったことだと思いますよ。ここのポイントとここのポイントを結んで、で、ぶち当たって跳ね返ってきたところがなんか3回目のトライですか、1回目のトライ2回目のトライで、ダブルトップを描いたんだけども、安根家のダブルトップなんでそこまで下まで降りないでしょうということです。ここを割ることはないだろうというふうに踏むわけですよね。そして3回目のトライで、大体3回目のトライで抜けるわけですよ。ですので一応レンジ内オプションを組んでるんですけども、抜けた後にブレイクした方向についていくと。で N が出るとしたら今度はねこっち側にこういう風な N が出ると分かりやすいんですけども、今回は出てなかったですね。でもまあいただいた課題のように N 字をここで取るとすると、この線が引けないといけないんですよね。この線はなかなか引くの難しいと思いますね。引くとしたらここになると思います。ここになって一旦跳ね返って上に行ったものがこの辺りで跳ね返ってネックラインを越えて N を作るっていうね形がよく出ると思います。で今回はそうではなくって、N をね解釈するとここの天井があって下から伸びてきたものが跳ね返って上に抜けるって感じですか。だからここがどうやって引いたのかなって難しいところですよね。ここですかね、
うん、ここはなかなかセンスがいいんじゃないですか。ここで線が引けるのは、うん、ちょっと難しいと思いますよ、ここの線を引くのは。ちょっとね、よかったらここをね、うん、引いたこう どの辺で引けたのかちょっと教えていただくといいかなと思います。添付されてないですかね。ないですね。はい、 NG の2で最後ですね。はい、 NG の2で最後ですけども、これは N を繰り返し繰り返し出してきたところですね。まさにあのこれはね、上昇トレンドを作ってるところなんで、黄色でいきましょうか。高値を作って下がるたんびにここのネックラインに意識を置くって感じです。でここを超えたらまたバイでエントリーする。でそしてまた下の方に行ったらここを超えたらエントリーしようかなと思っていけば、ここを超えてまさにまたバイが入れるってことになりますよね。で一旦また下がっていく、つまりはこれ押し目が繰り返されて N を作っていくって形になりますけども、ここの頭を超えた時にまたバイで入るってことで繰り返して取っていきます。で今度ここをね超えたらバイで入ろうかなと思ったら戻ってこないわけじゃないですか。だからロスを考える必要がないかなってところですね。ああ終わっちゃったなってところです。で終わっちゃったらすぐに横に線を引いてレンジを見ていくって形になります。はい、いただいたシートは以上ですかね。いや本当によく出してくださいました、ありがとうございました。20分の解説になりましたけども、これでね解説の全てが入ってるんですよ、まあ、ですんで他の方にもご覧いただきたいので、ちょっとこれはオリガルヒに掲載しておきましょうか。はい、どうも課題提出ありがとうございます。